今回は井上尚弥 VS タパレスに寄せられた声やルイス・ネリア、ガーボンタ・デイビスなどが反応している件について分かりやすくまとめてきました。先日 WBA、IBF 2団体王者のタパレスを10ラウンド KO にて破った井上尚弥選手ですが、試合前や試合後では様々な話題があり、オッズを見てみると井上選手の勝利が1倍弱に対してタパレス選手の勝利が15倍と壮絶なオッズ差や、前日計量の体重を見てみると井上選手が 55.2kg に対しタパレス選手が 55kg で、井上選手よりも 200g 軽かったですが、当日体重を比較すると井上選手が 61.2kg でタパレス選手が 63.5kg と 2.3kg も重い体重だったようで、まさかの 8.5kg のリカバリーをしており、これが井上選手が苦戦した原因なのではとネットでは騒がれていました。そして試合後のインタビューにて井上選手は、今回は初の6キロ戻しでスピードもパワーも落ちずに戦えたが、まだ体はでかくしていこうと思いますし、昨日の試合でまだこうやって戦わないといけないなどの改善点はある、今の自分の点数は70点、まだ30点の伸びしろがあると答えていました。そして対戦したタパレス選手は試合後に、井上はボクシングがうまいなと感じた、スピードが速すぎて追いつけなかった、それが負けた原因とコメントしていました。スコアカードを見ても7ラウンド以外は全て井上選手についており、ほぼ完勝のスコアです。そして試合後、井上尚弥、来年は参戦希望、5月に東京ドームで練り、9月にサウジでアフマダリエフとの対戦浮上という記事がありましたが、これを練りが引用し、私はたくさんの努力をしてこの契約にたどり着きました、2024年5月に会いましょうと熱烈アンサー。しかしこれには国内外を問わずいろいろな声があり、田口良一さんは、個人的には来年ルイス・ネリと戦わないでいいと思う、彼が計量をしっかりクリアできる保証はないとバッサリ。具志堅さんは、まずネリは日本に来れないと思うけど、日本のコミッションがどういう対応をするかだよね、まだ筋肉はあまりついてないように見えたから、フェザーの選手たちちょっと怖いよ、統一してくれると思うけどね。そしてマサトさんは、ネリとの試合は盛り上がるんじゃないの、さすがに盛り上がるよね、ますます目が離せないでとコメント。海外の反応を見ると、これも同じ結果になるだろう、井上はネリを倒す、井上は麻薬不正行為と戦い永久引退させる、その前にムロジョン・アフマダリエフと戦うべきだろうとネリへの批判的な声が多かったです。そしてデイビスと井上のドリームマッチがファンの中で話題になっていますが、これについて井上選手は、それはファンの中の空想で、デイビスとの試合は実現しないと思うし、ファンが騒いでるだけ、僕はデイビスをとても評価してるし、PFP で下にいるならもう少し上にいるべきと、現在 PFP7 位なことに異論を唱えながら、デイビスとの対戦はないとコメント。しかしタパレス戦後には、さらにタンクとの対戦がネットで再加熱しており、ザ・ライズ・ポッドという名のデイビスのコーチが運営するポッドキャストのインスタにて、世紀の一戦となるか、キングコング対ゴジラ、アメリカ本土でのアメリカ VS 日本、この戦いはどれほど巨大なものになるのか、誰が勝つのかと試合後に投稿すると、デイビスが、彼とは戦わない、なぜこのアカウントがこんなクソみたいな投稿を続けるのか、俺にはわからないとガチ切れ、その後すぐ投稿は消されましたが、海外ではこれが話題になり、タンクが大きすぎます、井上がロマと戦うところを見たいが、ロマですら大きすぎるかもしれない、井上とも戦いたくない、ケイニーとも戦いたくない、140で戦いたくない、135でも戦いたくない、130でも戦いたくない、タンクが戦いたいのは一体誰なんだ、人々は井上がマニーパッキャオではないということを理解しなきゃいけない、我々はもう二度とマニーパッキャオを見ることはできないんだと様々な声がありました。皆さんは井上尚弥選手と誰の試合が見たいですか、ぜひコメント欄で教えてください。本日も最後までご視聴いただきありがとうございます。これからも格闘技界の小ネタなどを配信していくので、よかったらまた来てください。